はい、ということでサブちゃんでございます。サブちゃんはですね、こちら今回今インチョンにいるんですけど、インチョン空港なんですけど、ここちょっとね、私チェジュ航空使ってて、そこのラウンジが最近新しくできたということで、こちらチェジュラウンジね、えチェジュハンコン、こちらの方ちょっと予約してみたので、ちょっと行ってみたいと思います。どんな感じなのかね、もう今までラウンジ何回かいろんなとこ行ってるんですけど、チェジュのラウンジは今回初めてで、足穴とかはあるんですけど、ちょっとどんな感じか、言うて LCC ですからね、でこんだけ出すっていうのは珍しいのかな、知らんけど、ちょっと行ってみたいと思います。まあ本当にサブちゃん程度のこんな感じなんだみたいなノリでございますよ、私もね。まあ韓国、いや今からね日本に行くんですけど、まあ、日本行く前にちょっとゆったりしたいと思いつつもなんですけど、言うてね、あと俺30分ぐらいしか出ないんだよね余裕こきすぎちゃった。はい、ということでこちら、まあでも結構入れたちとしては普通にいいラウンジっぽいですけどね。はい、ということでね、ラウンジなんかパスとか出すんですよね。どれだろう、こんにちは、行こう。あ、ね、いいじゃないよね、カムサムダ。はい、ということで入りました。もう中はこんな感じでございますよ。あ、もう見て、普通にラウンジです。なんかこうご飯とかも食べれるんですよね。でも事前にお金払って、1400円ぐらいかな、もうお金払ってあります。なんで結構もう中もいい感じですよ。はい、お、普通にいいじゃん、ほら。ちょっと端の方を寄せて、荷物置いてパパッとね、なんかご飯とか取って、軽く食べて、もうすぐ出たいと思います、僕。はい。もうね、バタバタしすぎやったし、出てちょっとしかないんで、パパッと取っていきましょう。あ、でもなんか飲み物、何これ、ビール？こちら、ビールですかね。多分、ビールだ、多分。え、めっちゃって書いてる？あ、でも、19金って書いてるから、お酒ではありますね、こちら。で、水、あ、お湯、あ、カップ麺、カップ麺も食べれるし、あ、ジュースとかも飲めますよ。コーヒーとかもあるし、で、ほら、ご飯があんの。はい、フライドポテト、で、ソコギポックン、はい、ビーフですね。で、ボイルポックス、トゥジコギソーユ、あの、豚です。トゥブはめっちゃ揺れてんだけど、これめちゃめちゃ揺れてんだけど、これ何、シーフードスープ、あ、麺スープ、もうなんかもう本当になんか韓国っぽいご飯がいっぱいありますね。で、キムチとかもあります。いいですね。この辺はなんかいろいろチェジュ航空のなんかいろいろある感じでございます。だから本当にゆったりできる場所って感じでございます。あ、すごいわ。充電するところとかもあったり、もう本当になんかゆったりできる場所です。まあそれがラウンジなんですけどね。ということで、なんかちょっと食べようかな、ちょっと待っててね。じゃーん、ということでこんな感じでビールまでいただいちゃいます。私もね、ちゃんと、もうなんかごめんなさいね、付けのあのお皿の上汚くてごめんなさいね。でもご飯もちょっとだけいただきたいと思います。ということで、まずはこちら生ビールメッチュ。なんかフルーツみたいな味するんだけど、めっちゃ美味しい、めっちゃうまいぞ。ということで早速キャルマッケスメニダー、まあ野菜からいただきたいと思います。うん、うまい。うまいですね。サーカーギ、牛肉です。プルコギみたいな味なのかな。うまい。
なんかさ、意外と思ったよりいい。ご飯とかも美味しいし、広々としててゆったりしてるし、ラウンジ自体もなんか空港来てお腹空いたなと思ったらご飯とか食べるじゃん。で、結局1000円ぐらい使うんですよ。1000円ちょっととか使うんですよ。やっぱ空港だから高いんで。だったら1400円出してこのゆったり感と、でビールも飲めるし、でこんだけ飯もういくらでも食えるし、カップ麺とかも食えるしみたいな。だったら俺ここで1400円出してあれするかな、ご飯食べるだろうなこの時間って。今お昼の2時ぐらいなんで、めちゃめちゃちょうどいいんですよね。最高じゃん。え、みんな使って、使おうよ。もなんかラウンジ使う人 VIP だねとかたまになんか聞いたりとかするんですけど、確かに VIP だなって思います。だけどチェジュのラウンジは全然だから1400円ぐらいでこれでしょ、全然あり。俺は全然、あ、これからも使おうと思う。うまい日最高です。なんか LCC でこれだけ使えるのめっちゃいいな。なんせこのビールがマジで飲みやすくてうまいんだけど、これ何なんだろう。やばい、これマジで過去一飲みやすいわ。え、マジでびっくり、マジでうまい。お酒は二十歳超えてからですよ。わし好き、チェジュエアー案件ください。いくらでもビールの宣伝する。絶対違うよね、ビールじゃないんだよね、宣伝してほしいの。でももったいない、ここチェジュ使う人ここ使った方がいいよ。事前予約するだけですから。それではもうバーッと食べて、もう僕はお土産を買ったりとかしたいんで、2時25分で僕3時の便なんで結構時間ないんですよ。なんでパパバーッと食べていきます。それでは民法早送り、でもごちそうにだー、ごちそうさまでした。ということでね、ぜひともチェジュ航空を使う人はぜひとも JJ ラウンジ、あの携帯のアプリでラウンジ予約できるんで、ぜひともしてみてください。マジ使った方が楽だと思います。アニョー。